はい、皆さんこんにちは、榊篤史です。3月19日もうですね、今15時14分、東京は終わりました。日経平均がですね、マイナス173ということですね。16,552 まあまあ、非常に落ち着いた動きと言ってもいいかと思います。ドル円がですね 108.87 ですね。で、原油はですね 23.42 ドル。これしかしね、もう 23.42 ドルというのはね、これもう何かが起こる水準なんですよ。日本の方はね、日本人はね、ここ何年でしょうね、30年ぐらい、どう言いましょうね、物価がねほぼ同じなんですね、日本国内っていうのは。だから、どう言いましょうね、こう値上がり、なんて言いますか、物価が値上がりしてないんでね、円の価値って変わらないんですよ、国内で生きてる限りは。ところがね、ドルというのはね、この30年ぐらいでね、まあどう言いましょうね、ドル圏の、まあ要はアメリカですね、アメリカの物価っていうのはね、まあ 2,3 倍上がってるんですよ。つまりドルの価値っていうのはそんなに落ちてるんですね。で、23ドルというのはこれ昔的に言うたらね、どう言いましょう、10ドル切ってるんちゃうかと、30年前であれば。それくらいのねインパクトがあるんですよ。で、多分ね、この23ドル59ですけど、完全にこれね、ロシアはね、ロシアは赤字に近いんちゃうのかなという気がしますね。ほんで他の産油国もね、これ非常に困ってると思います。サウジアラビアがなんか仕掛けてるなという感じがするんですけど、サウジアラビアにしたところでね、大して得はないと思うんですけどね、なんでこんなやってるのかって不思議ではあって、まあ、経済の実態を表してるという見方もできなくはない。経済活動がこんだけね、こう停滞し始めてるわけですから、原油価格が当然下がるやろうと、下がるやろうというところにまた増産してるわけですからね。まあ、要は何かが起こりますよ、これさ。今まで何が起こったかというと、原油価格が下がるとイランでこう政変が起こったりとかですね、ソ連が崩壊したりとかいった過去にあったんですね。だから、そういう産油国の、まあ言ってみる政治体制にものすごい打撃を与えるんですね。まあ、今、まあ、イランはね、あんまり石油輸出できてないんでね、まあ、言うほどでもないし、それでも打撃はないですね。一番はロシアですよ、ほんまに。今頃プーチンさん頭抱えてるんちゃいますか。で、さて、今日の動きですけどもね、もうすぐ閉まるでしょうけどね、もうコスピがすごいですね。マイナス 7.96%。まあ、8% ですよね。8% あったら今のね、日本でいいやね、1200円ぐらいの下落なんですね。1200円って、まあ今日は178円、その10分の1しか下落しないんですけど、1200円ってちょっとビビりますよね。それくらい今日下がってます、コスピが。それでね、注目のドルウォン。これね、一瞬ね、1290行ってました。1292まで行ってました。今1288ですけど、これもしかしたらね、こう今日もうちょっと動いたら1300いきますよ。こう今日だけでね、プラス 31.99 来てるんですよ。あと10に来たって何の不思議もないわけですね。でこれはもう明らかにこう優位、意味のある動きだと思います。でしかもね、そんなにね、急激にね、急激な攻め合いをやってないんですよ。まあ普通なんですよ。つまり誰かがめちゃくちゃに売ってるというふうな感じではないんですね。まあ昨日のね、今頃昼過ぎにはこう急激に売りがあったんですけども、そこだから急激に守りもあったんですけど、今日はダラダラと、なんかいつもぐらいの出来高で来てるような感じです。で、ニュースを見ますとね、中央日報がこんなん出してるんですよ。ムン大統領初の非常経済会議、50兆ウォンの非常金融措置。
まあ、50兆ウォンっていうのは、今の日本円ですと4兆2300億円って書いてありますね。日本がこれからやろうとしてる経済対策って30兆円規模とか言われてますけど、どこに財源あるんですかと思うんですけど、どっからお金引っ張ってくるんですかねみたいな。まあ、どっかからひねり出すんでしょうけどね。もともとあれだったらもっと早く使えよっていう言いたくなるわけですけども。このニュースを読みますと、要は、まあ、日本的な言い方をすると、貸し付けるんでしょうね。その中小企業、零細業者、自営業者の倒産リスクを避けと。金融不安を解消するための最初の措置。まあ、ほぼ定理で、貸し付けてバタバタとね、そういう倒産が起こるということを防ぐために出すんでしょうけど、まあそんなね、それがあったからといって、まあ 2,3 ヶ月の延命はできたとしても、基本構造が変わらない限りはいつかは倒れるわけですよね。まあこの 2,3 ヶ月でね、状況が劇的にこういい方に変化すればですね、まあそれでよかったよかったということになるんでしょうが、果たしてそうそううまくいくでしょうか。で、ムンさんね、就任以来ほぼ3年なんですけど、経済政策に関してはもうことごとく失敗をしてきたのではないかと、まあ言われてますね。本人および政権は成功してきた、景気は良くなってるとかでずっと言い続けて来られたんですけども、ちゃうやろそれはと。数字をね、曲解するというかねじ曲げるというかね、そもそも正しく出してんのっていうところもあるんですけどね。それでもね、支持率が下がらないという不思議な政権なんですよ。はい、支持率どうやって測ってるんですかって言って、非常に私は疑問に思うんですけども、で、まあね、これね、今上海も前、まあ、上海っていうのはね、この当局が介入してるんでそれほどでもないですけど、それでもじわっとね、じわっと下がってはいます ね。で、あれ見てみましょうか。他の先物、先物ね、アメリカのニューヨーク見てみましょうか。ニューヨーク、ニューヨークやっぱりね、マイナス599ですね。ダウ比で599来てますから、まあ今晩もね、上がるということはなさそうな気しますね。まあ分かりませんけどね。ということでね、若干日本はね、かなり落ち着いています。でこれもやっぱり皆さん分かっていることでして、日本は大丈夫やねと、落ち着いてるねということになってるんですけども、世界が落ち着きませんね。こうヨーロッパとアメリカでは本当にこうみんなびっくりしてると、事態のこう拡大化にびっくりしてるという感じがして、そこからまだ抜け出していない、マイナスのサプライズをうまく収めていないという状況でございます。でやっぱり一番心配なのはこの韓国のウォンですね。ちょっと戻しました。1285です。で今日もし仮にこれこの後ね、1300を超えたらね、明日はいきなり1400いくかも分かりませんね。もうそうなったらやばい、もうかなり危険な水準になってきて、いろんなニュースが急にわーっと出てくると思いますよ。外貨準備の中身はどうのこうのとかね、え、みずほ銀行がどうのこうのとかね、そうちょっとね、今はなってほしくない、要はですね、1286にやや戻って、います。まあこれね、夜中までやるみたいですから、まあ夜中はそんなに動かないんですけどね、そんなに動かないんですけど、もう全く目が離せなくなってるという感じ、ですね。で、朝鮮オンラインでも、朝鮮オンラインはあんまり出てないですね。韓国株価もウォン相場も10年前の水準って、10年前ってね、それね、ちょっとね、リーマンショックのちょっと後ぐらいの非常に経済が低迷していた時の水準ですからね。
日本よりも状況はかなり悪いと考えていいと思います。はい、今日はもうよほどの動きがない限りこの相場はやりませんが、一番の注目はドルウォンですね。1300超えるかどうかと、今日中にね、今日収まってればね、今週は持つんちゃうかなという気はしますけどね。今日なんかまだ今程度でね収まってれば今週はなんとか持つんちゃうかなと。でまあ明日終わったらね一旦土日に入りますんで、そこでの急激には動かないと思います。で次はまた月曜日ということになるんで、数日間は多少安寧ということでございます。はい、皆さんどうもありがとうございました。